さかのゴールドに見えてただけっていう。あ、やっぱりそうか。ああ、やっぱそういうことか。光の加減か。かもしれないですね。でもこれどうでもゴールドですよね。なあ。匂いしとったで。ブッシュスな言い方が。ブッシュ？なんかそんな大統領の名前あったな。ブッシュ何やったっけ？どうぞ。適当に。美味しそう。ありますか？知らん。僕がしますわ。適当に。いつもしますやん。ほんだはい。いつもしますやん。ほんまか？もうちょっと火弱する？うん。難しい。ちょっと待ってください。まだ使ってない箸なんで。春菊入れて、豚肉入れて、水菜入れて、豚肉が。で白菜入れる。で、よそってもうて、だしを入れる。最高ですやん。あざっす。いただきまいただきす。ます。うわ、最高やん。めちゃめちゃうまい。うまっ。